てるんだもんね。部屋も同じよ。同じだけど、それは貯金箱終わったあの瞬間だったんだけど。やっぱ元カレ。みんなにアップしてもらいます。私は帰りました。あら、かわいそうに。もうチベットなんて行ったことないけど。だったらね、みんながいるところにつけた方がいいから。あ、そうだ。私もキャンパスって電話したんですけど、技術の部分もっと引っかかることが。あ、いえいえ、そっちしてもらって。フラフラしてないで、結婚とか定職に就くとか次の段階の幸せってもう考えないか。はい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 。で行くばっかじゃねえかよ。あ、そうか。まあさ。